秀典、吉武、久しぶり。覚えてる？おお、清高じゃん。中学以来か。北高だっけ？どうよ。ああ、そうだな。うち中央じゃん。校則厳しくてさ。へえ、あらしいね。うちもさ。めっちゃ睨んでる。なんで？わかんないけど、あれじゃない、彼氏との時間を邪魔されたからとか。おい、どうしたらいい、こんな時。いや、わからん、逃げよう。じゃあ行くわ、またな。おい待てよ、寄ってこうぜ。こっちの意を汲んでくれよ。そういやさ、釘彦は元気？ああ、元気元気。釘彦元気か。元気なんだ。何笑ってんだこの野郎。知ったこの状況察しろよ。俺らも彼女も迷惑してんだボケ。そういやこないだ合コンやってひどい目にあってさ。何を言い出すんだ、隣に彼女がいるだろう。どんだけ空気読めねえんだお前。おい、彼女がな。ああ、これ妹だよ。目つき悪いでしょ、コンタクト落としたらしくてさ。すいません。何も見えなくなっちゃうらしくて急いで迎えに来たとこなんだ。何がおかしい。それを先に言う。人類は奴らに勝てるのか。攻撃力、俊敏性、獰猛性、生命力、どれをとっても奴らには及ばない。だが集中力ならば人間が勝つ。しびれを切らし奴は動く。その瞬間を逃さなければ勝機はある。必ず。飛びずオウムカデである。必殺性の高いピレスロイド噴霧器殺虫スプレーではなく、冷凍スプレーを使い動きを止めたのには理由がある。確実にとどめを刺すためである。殺虫剤の効果は高いものの、大型のムカデであれば行動不能にさせるまでの約8秒は身を隠すのには十分な時間なのである。また生命力も驚くほど強い。殺虫剤を食らった後で絶命には至っていない可能性を考慮しなくてはならない。その点冷凍スプレーならば約3秒で行動不能にできる。言い忘れたが、ムカデは毒を持っているから噛まれるとすごく痛い。ムカデの体液には仲間を呼び寄せる効果があると言われる。念のためとどめは屋外で刺す。奴らが人の住む領域に入り込む理由、それは小型の虫を捕食するためである。家屋から虫を除去するための対策が必要である。あとは侵入経路の確認である。大型のものでも3ミリ隙間があれば入り込む。町で大方の見当はつく。林に面している西側の窓であろう。この時期くれぐれも窓を全開にしないように。驚くほどたくさん侵入してきます。こいつとの付き合いももう随分と長い。だからこそ些細なことでイラッときてしまう。そういえば昨日さ、
まずこの唇をほとんど動かさない喋り方にイラッとくる。もっとハキハキ喋れよ。あとコンビニで食品を選ぶのにやたら時間がかかるのがイラッとくる。逆に飯を食うのは超早いのがイラッとくる。我ながらそんなことにいちいち腹を立てるのもどうかと思うが、シャツの袖をまくり上げるのがイラッとくる。個人的に。おー、犬の糞だ。やたらオーバーアクションなのがイラッとくる。食べないでね。シュールだな。何かにつけてシュールと連呼するのがイラッとくる。マナーに厳しいのがイラッとくる。おい、ペットボトルはそこじゃないだろう。これは俺が悪い。映画を見たりするといちいち泣くのがイラッとくる。確かに悲しいストーリーだったが泣くなよ、気持ち悪い。え、なんで泣いてんの？泣けるとこあった？関係ないが、こういう理解力に乏しいのに映画を見るやつもイラッとくる。椅子の座り方にイラッとくる。携帯を携帯してないのにイラッとくる。小銭を直にポケットにぶち込んでいるのがイラッとくる。次の授業何？調べりゃ分かることを聞いてくるのにイラッとくる。ただの会話だとは分かっているが、ツッコミを待っているのにイラッとくる。炭酸を飲めないのにイラッとくる。トイレの回数が妙に多いのがイラッとくる。俺が学校を休むとノートの写しを事前に用意してくれることにイラッとくる。家に遊びに来るときは必ず缶コーヒーを持ってくることにイラッとくる。俺が自転車の鍵をなくしたときに何も言わずに探すのを手伝ってくれたことに。イラッとくる。同じギャグを何度もやることにイラッとくる。中学生か。ゴア中だ、ありゃゴア中だな。テンション高え。何やってんだ。さあセリフつけてみようぜ。死に腐れ下道具。ひぃ、貴様だけは生かして解散。お助け。お客様、店内ではお静かにお願いします。支払いは貴様持ちと言ったろう。星が浴び料理を頼んだ貴様が悪い。もういいからお前ら事務所来い。そして3年の月日が経った。そろそろいいだろう、お前ら出所だ。よし、出所祝いに餅つきだ。しょうがない奴らだ。よいしょよいしょよいしょ。誰か餅ひっくり返せ。ああ、餅が目に。お前は追放だ。カン。だが彼女は帰ってきた。そう、復讐のために。ただでは死ねん。貴様も道連れだ。自爆。そして世界は救われた。ところでさっきからこっち見てる3人キモくね。あれ絶対うちらのこと狙ってるよ。嘘、やばい、逃げよ。自分で言ってへこむなよ。あ、どうした？いや、別に。おう、もう帰るのか。こないだ、また三尾くんが川に飛び込んだらしいぜ。またか。
この季節によくやるわ。ちょっと用事思い出したから先行ってて。上着返してください。ここにおります。あんたさ、ズキューンって来たことある？いや、っていうかまずズキューンってのが分かんないんだけど。あ？何？心臓に鉛玉ぶち込まれた音？そんなヤバなもんじゃないよ。ハートを射抜かれた音でしょうが。合ってるじゃん、ハートね。なんで姉とそんな話しなきゃいけないの？私ないのよね。なんでかな。今日はカレーにしたよ。ねえ、なんでだと思う？はあ、そりゃまあ基本姉ちゃんは人を小バカにするとこあんじゃん。そういうのやめてさ、もっとこう人との距離を詰めたらいいんじゃないかな。そういうもんか。秀典と吉武か。あいつら二人きりの時はどんな会話してんだろう。つうわけでさ。それでどうなった？その時現れたのが魚人間兄だったんだよ。じゃあやっぱり弟の方は事故で死んでたのか。何の話してんのか全然わからん。俺昨日見てたらさ、すっげえちっ、ワイダンを始めやがった。びっくりして。あいつら二人だとこんな話を。俺の前だと遠慮してるのか。そうだな、このくらい話すもんだよな普通だとしたら。俺はっていつまでワイダンしてんだよ。ところで市民党がさ、うん、あの市民党がさ、無理して政治の話。佐野キャノンを完成させるんだよ。佐野キャノン？隕石砲弾に届かねえじゃん。と思ったら何の話？というか俺の話題が全く出てこない。くそ、どうなってんだ。思えば奴らとはそんなに仲が良くなかったのかも。もう1ヶ月以上会ってない気がするし。じゃあ行くか。ああ、いや、まだ間に合う。秀典と吉武ともっと仲良くしよう。おい待て。え？